はい、ディスカバリーのセカンドシートをちょっと見ていきましょう。この車は1列目よりも2列目、2列目よりも3列目のシートの高さが高くなっているということで、見晴らしがいいというのが特徴です。じゃあちょっと2列目のシートの高さを見てみましょう。なかなかちょっと測りにくいんですが、まあ79センチぐらいですね。前席が一番低くて74センチでしたから、5センチぐらい、セカンドシートの高さが高くなっていると。その分、こう狭苦しい感じはなくてですね、開けたような印象になっているというのが特徴だと思います。では実際に座ってみましょう。私ぐらいの高さでしたらそれほど苦になる高さではありませんね。先ほど前席でも申しましたけれども、ちょっと小柄な女性の方は乗り降りが若干気を使うかなというところはあるかもしれません。で、この HSE 自体はですね、手動なんですけれども、こういうふうにスライドをさせることもできますから、まあ、3列目のシートの足の空間をですね、うまく調整することができるというのも特徴です。さらにリクライニング機能がついていますから、ちょっとくつろぎたいなという場合は一番寝かせていただければいいと思いますし、これも3列目の方にですね、若干気を使いたいならば、立てることもできます。もう一つは後席も専用のエアコンがついておりまして、これも嬉しいところだと思います。まあ、長距離ドライブを快適に行うには実に気持ちのいい1台だというふうに思います。はい、このディスカバリーはオプションの3列目のシートがついています。1列目が2人、2列目が3人、3列目が2人の計7人乗りの車なんですが、実際に3列目に座ってみましょう。どうやって座るかというと、まあ、これはよくあるんですが、このシートのショルダー部にあるですね、レバーを引っ張りまして、そうしますと自動でスライドします。ちょっとここのスペースが狭いので3列目に入るのは若干入りにくいんですが、まあこういうふうに入りまして、とりあえず奥の方に私かけてみましょう。で、意外にですね、まあ、この車、これ実はここにガラスのルーフがついていて、まあ、より開放感を感じるっていうのもあるんですが、意外に空間があります。今実は2列目のシートを若干前にしています。これで、足元の膝周りの空間が、まあ、13、4センチ空いてるんですね。で、さらに意外なことにこの2列目のシートにの下にですね、足が入るということで、私は身長173センチあるんですが、意外に座れます。意外にというか、思ったよりかなり広い印象ですね。下手したら3列シートのミニバンの小柄なものよりかは、この車の3列目のシートの方がゆったりしているかもしれません。で、このヘッドレストもちゃんとしっかりしたものもついてますしね。で、まあ、先ほども言いましたけれども、この1列目、2列目、3列目の中では一番3列目が高いものですから、開けているというのもいいところだと思います。まあ、5人以上の家族のいる方でもですね、このディスカバリー結構実用的に使っていただけるのではないかというふうに思います。はい、ランドローバーディスカバリーの荷室空間を見ていきましょう。この車には電動のテールゲートがついていますので、このスイッチを長押し出しますと、まあ、楽に開けることができます。で、中のこのボードも自動で出てくるというなかなか凝った仕掛けになっています。で、これ実は今もご覧いただいた通り電動で上がるんですが、今度もう一回閉めますね。今このキーで開けた時には両方こう開いたんですけれども、こっちのスイッチを押してですね、このスイッチを押してやった場合はこっちは出てこないですね。まあ、物が落っこちてくると危ないよというような意味なのかもしれませんが、ここを開けたい場合はこのスイッチを押していただいて出すことができる。で、これ重さどれぐらいまで耐えられるかっていう、300キロまで耐えられるそうで、私が乗っても全然、大丈夫です。まあ、なんかこうベンチ風にして使っていただけるのもいいですし、まあ、荷物をこう乗せ下ろししやすい、こう滑り込みやすいというメリットもありますね。で、もう一つ面白いのは、これ、まあ、今一番低くなってるんですけれども、車高を変えることができます。まあ、下がっているところで上げるのもおかしな話なんですが、あ、今ごめんなさい、今下がりましたね。今一番下がりました。はい、まあ、こういうような仕掛けがついています。まあ、若干のその、低くしたい場合には、下げていただくことができるというのも特徴です。じゃあ、今一番低いところで、
どれぐらいの荷物こう持ち上げる必要があるかっていうのをちょっと見てみましょう。地面からだいたいですけれども、まあ、87センチぐらい持ち上げていただくというふうにお考えください。まあちょっと SUV の中でもより高い方かなというふうに感じます。でまあ正直な話を言ってですね、この3列目が立っている状態では荷物はほとんど乗りません。前後方向で何センチぐらいかというと、まあ、26センチぐらいと思ってください。じゃあシートを倒しましょうということで、シートを倒れるようになってるんですが、まあ、この車はベーシックなグレードですので、これは手動式で倒すことになります。このようにしてですね、あ、ごめんなさい、ヘッドレストをまず倒さなければいけません。ヘッドレストをこのように格納して、倒すというような形です。でこれもう一つ上、もしくはオプションでは電動のものが用意されています。3列目と2列目をもうボタン一つで一気に倒すというようなものもありますけれども、これは手動式のものが採用されています。まあ逆に言うと現在これ左の部分を倒した状態ですが、まあ、これこちらだけでちょっと勘定してみましょうか。奥行きは115センチぐらいと思ってください。じゃあまだもっと長いものを乗せたいなという場合は2列目をさらに倒します。これもヘッドレストをこう倒すような形になるわけですが、こうなりますともう相当長いものが乗りますね。ひょっとするとこのメジャーが足らないぐらいかもしれないですが、あ、足りました。ちょっと曲がったりして難しいですけれども、まあ、195センチぐらい、1メーター95センチぐらいの長いものは乗るというふうになっています。でもちろん右側もこう倒すことができますので、このあたりはまあ利便性は高いかなというふうに思います。でその電動で、2列目3列目が倒れるモデルは起こすのも電動で起こすことができますので、これ大変便利です。それからスマホにアプリを入れていただいて、そのアプリで、遠隔でシートを操作するなんていうこともできたりするもんですから、こういうところも新しいポイントかなと思います。で閉める際には、まあ、これを押してですね、まあ、これをまた閉じていただくというようなことになっています。で3列目を完全に倒した場合にはトノーカバーも装備されていますので、物を隠すというようなことも安心、物をですね外に見られないという安心さもございます。はい、ランドローバーディスカバリーです。この車はまあ最新のランドローバーということで、ここ最近のランドローバーとかですね、あのジャガーとかそういったものとなんとなくこう共通したところがありますので、まあそのあたりは統一感があって非常に分かりやすいのが特徴です。まずこの中央のディスプレイは大きいものがございまして、まあスマートフォンのようにですねこう操作できるというのがここ最近のジャガーランドローバーの特徴です。ではもちろん、ここで今ちょっとオーディオが入りましたけれども、オーディオにしたり、それから、ナビゲーション、こうすればナビゲーションがこのように表示されます。で、この、まあ、最近の流行りですね、エコデータをこう見ることができたり、それからこの車にはカメラが前と、左右のドアミラーと後ろ4箇所についています。でその映像を合成してですね、このように真上から見たようなものにすることができたり、それぞれをこう拡大してですね、左側の拡大とか前と左両方見るようにですとか、逆に右と左両方見たいなというようなことができたり、まあいろいろこう、チョイスすることができるのも特徴です。それからやっぱりこの車四輪駆動のこの仕掛けですね、これがちょっと特徴的なんですね。まずオフロード情報っていうのをしますと、この車はまあエアサスペンションなものですし、こうオフロードを走った時に、左の車輪がこう縮んでるのか伸びてるのかっていうのはここでこう見ることができたりですね、これまあ一回ハンドル回していますけれども、タイヤがこう実際に動く、アニメーションと同じように動く、こういうのもなかなか最新の車らしい特徴的なところかなというふうに思います。それからオフロードに入った時にはですね、このそのガリこう木の枝がないかとか岩がちゃんとしてるかっていうのをこう見たいわけですけれども、これもちゃんとこのように表示することができるんですね。前と左右、これもさっきとまた表示が違うのが面白いところですね。これなんかは幅寄せの時などもこう便利だと思います。こういう使い方もできるのが特徴です。それから他にも結構いろいろあるんですけれども、
まあ、この車車両寸法をこう見ることができたりですね、こういうのもございます。そして、まあ、ここのインフォメーションはまあその他いろいろまだあるんですけれども、まあ、特徴的なのはそういったところでしょうか。でここにエアコンの操作系があるんですけれども、この車は、まあ、HSE というベーシックなグレードでも、シートクーラーですね、まあ、ベンチレーションでしょうかまでついています。今私の方をつけましたけども、ちょうど、こう風がこう吸い込みがあってですね、気持ちのいい、印象になっています。パッセンジャー側もこれは装備されています。でもちろんシードヒーターもついていて、ここがエアコンのコントロールで、普通の車だったらこれで終わるんですが、実はここにオープンというのがあるんですね。ここが物入れになっているという、でこう物入れにしたらこう使えないじゃないかっていうんで、今度こっち側をエアコンの操作ができるようになっているっていう、本当にこうきめ細かい心配りができているというのも面白いところですね。で収納が本当にいろいろ面白くてですね、まあ普通のグローブボックスはここにもちろんこういうふうにこう入ってるんですが、ここの上の部分こう収納箇所があってですね、考えられています。でカップホルダーがここにこういうふうにあるんですが、これ面白いですよ。こっからですね、まだまだ行くんです。こう開くんですね。そうするとこんだけ深い物入れがあってですね、ここには実は USB の、差し込み口がある。で、USB の差し込み口は実はこの車あっちこっちにありまして、ここにもあるんですね。さらに後ろにも実はあったりして、後ろも見てもらいましょう。ここに、どこでしたっけ？ここにあるんですね。というふうに本当にこう USB の、まあ、最近ね、スマートフォンなどを充電するのに必要なんですが、こういったものになっています。で、ここが実は、まあここまで行って、ここがまあ、セカンドシート用の、まあ、テーブルのような使い方もできるというふうにカタログには書いてありましたね。で、さらに今ここは、実はこれ、まあ、多分クーラーの風を送ってると思うんですが、冷蔵庫にもなります。冷たい。中触ってみると実際冷たいんですけれども、ここで飲み物を冷やしておくことができる。そういうユニークなところもございます。で、まあ、その他機能の説明とすれば、まあ、この車はやっぱりランドローバーですから、四輪駆動の仕掛けが特徴的で、ここにまあスイッチがこうあってですね、今はこれ通常モードなんですけれども、草地、砂利、雪モード、さらに泥、わだちモード、さらに砂地モード、なかなか日本ではないと思うんですが、さらに岩場モードということで、本当にこの四輪駆動のモードをこれぐらい切り替えられるのも、このランドローバーらしいところだと思います。この車は実は今これ、シェードを閉めてるんですが、ごめんなさい、これですね、こっちがこの前席用の電動のシェードで、今度実は後ろも3列目の部分が開けることもできまして、このようにして、電動で開け閉めすることができるのも特徴です。他にまあステアリングヒーターがついていたり、まあ、このランドローバーのディスカバリーはオプションも豊富なもんですから、いろいろそれ以外にも挙げ出したらキリがありませんけれども、ぜひ、ご検討の方はですね、いろんなオプションを見ながら、このディスカバリーの魅力に触れていただきたいと思います。